じゃあ、始めさせていただきます。僕はアトリエ六葉社という設計事務所を調布の神代寺というところでやっています、岩崎と申します。で、今回、お呼びいただいてお話しするにあたってですね、ちょっと皆さん、先輩だったら前で話するに、ちょっとどちらかというと、この資料も一般の方向けにもともと用意したのかなと思いまして、白井さん、多分一回お店見てましたね。すいません、ちょっとまた打っちゃって。エネコヤの、今のどちらかというと僕も初めて経験するような活動をやっていて、いろいろとちょっと見えてきたこともあると。ただまちづくりに直接っていうよりも、今さっき村井さんもおっしゃったように、ちょっと間接的にいろいろとコミュニティっていうのが少し見えてきてるっていうのは少し感じておりまして、そのあたりの話を後半になるんですけど、最初はちょっとエネルギーベースでお話しますが、建築的なところはちょっと端折りながら進んでいきたいと思います。で、一応エネルギーの小屋から未来を考えるということで、エネ小屋ってエネルギーの小屋というんです。これは今日ご説明するのは僕の事務所がリノベーションで作った事務所なんですけど、それの屋根の部分パネルです。これはちょっと同じ僕の友人の中澤君っていう JA のメンバーと2人で自分たちでつけました。案外簡単でした。で、再生可能エネルギーで全てを賄うホームグリッドの小さな建築ということで、ホームグリッドは、電力網ですね。ここら辺でいうと東京電力の電力網からオフするということで、グリッドから外れるということで、完全に電力を引かずに自立している建築です。で、やはり僕もこういうことを考え始めたのは2011年の3月の東日本大震災と福島第一原発事故、これが直接的な理由でして、当初はデモに行ったりとか、建築以前のもので個人的にどうもちょっとおかしいなと思ってたんで、そんなことずっとやってたんですけど、何も変わらないという事実がありました。で、たまたまこれなんていうか、住宅部会のメンバーだったり、福島地域会の人たちにいろいろと連れてっていただいて、バスツアーをやっていただいたときにちょっと撮った写真なんですけど、飯舘村なんかはまだかなりその当時、ちょっと、放射線の温度が高く、空間線量が高くてですね、あんまり外に出れないような状況でしたから、今度はバスの中から撮った写真です。で、この辺りからちょっとペース上げていきますけど、まだおそらく7割が原発に反対なのに、なかなか、最近ちょっと風向きが変わってきてますが、国は原発をやめないというのは、今もまだちょっと死守している感じ。ベースロード電源ということで、一番下の、常に動かしている電源ですね、これにしたいということらしいです。で、それに対して世界では今どうなっているかというと、皆さんも知るパリ協定というものが結ばれて、温暖化がもう、皆さん共有の課題であるということが分かってきました。それで産業革命以降ですね、2度以内に抑えようということで各国も頑張ってるわけなんですが、このところちょっといろんな台風とかゲリラ豪雨とかですね、多分もうそういった問題は表面化しているんじゃなかろうかということが多々起きています。で、それどんどんいっちゃいますが、枯渇エネルギー、いわゆるこれは原発との比較なんですけど、太陽光とか風力、これが2007年あたりから急激に増えていて、風力と太陽光を足すとこれだけの差がある、設備容量の差ですけど、太陽光も確か2017年末にですね、原子力を抜き去っているような状況で、これから倍々に増えていく、そんなような状況なんです。で、再生可能エネルギーは、うちの太陽光もそうですけど、やっぱり不安定だというふうに言われてますが、実際には海外でも風力とか太陽光とか組み合わせたりとか、あちらのところをこっちに持ってきてみたいな、そういった電力需給調整というのは実際にもう始まってまして、ベースロード電源自体が、その考え方がもう古い考え方だということが言われています。フレキシブルということで、再生可能エネルギーを全部使った上で、それ以外を包括エネルギーをカバーするみたいな、そんなことになります。で、日本ではですね、これを1年前の資料ですけど、まだまだ枯渇エネルギーに頼っている、8割まだ頼っているような状況です。
再生可能エネルギーが 16%、その自炊力がありますからそれを除くと 8% 程度なんですが、太陽光が実は、かなり増えて、昔は 3% だったのが 8% に増えているのが事実なんです。フィルトとか、いわゆる買い取り制度、あれが結構大きいです。で、どういう 8%? 今 8%? あ、ごめんなさい、5.7 って書いてある。5.7 と風力と地熱とバイオマスを足して 8% ですね。それがついこの間までは 3% しかなかったのが、フィットが始まってから一挙に太陽光だけが増えてます。そういう状況です。本来はこの風力というのが 0.6% でありえない数字なんですけど、海外で考えると後でまた出てきますが、というのがですね、これ中国の電源構成なんですけど、スウェーデンあたりに行くともう水力と風力だけで半分を超えているような状況です。水力というのは特別ですよね。でデンマークなんかはそういった水力もないのに、もう 50% 近くいっているのはほとんど風力に力を入れていて、全体見てみるとあの薄いブルーはですね、全部風力なんですけど、日本の場合は一番右で風力って 1% 以下なんです、圧倒的に少ない。でこれがエネルギー電源構成だから、発電の全体のパーセンテージです、ね、だから左側行くほど再生可能エネルギーで賄っている量が多いということなんです、ね。ドイツなんかも2030年に 50% 以上、確かもう 40% 超えたというのをこの間ニュースで言ってました。で日本はまだ 16% で、2030年になっても 22-24% というかなり中途半端な低い目標値であるのは確かにあと地理的な要因はない。地理的な要因はないですね。おそらく風力なんかっていうのは日本も、いわゆるエリアの制限はありますけど、例えば洋上風力と本格的に力を入れれば十分賄えるんですけど、国が多分そういう姿勢がないんですよね。環境省は力を入れようとしていると、経産省が原発を実施したりとか、いろんなやり取りがあるはずなんですが、本気がまだ出してないっていうのはそんなような気がします。で再生可能エネルギー、これはこの間北海道に住宅公開に行ったのかな、その時に僕一人でちょっと回ってきたんですけど、とまま北海道は風力発電結構力入れていて、風力にしろ太陽光にしろ再生可能エネルギーのメリットは燃料がいらない、太陽光も風力も、ただこの金額が正直安いっていうところが結果的に今ヨーロッパでもうどんどん増えている理由の大きな一つです。でこれ再生可能エネルギーが普及すれば、日本が今依存している割合がどんどん減るので、外国よりのエネルギー支出が減るというか、再生可能エネルギーの場合はゼロだとか、国内エネルギー自給率が増えるとか、 CO2 排出ゼロであるとか、でもちろん再生可能だということで持続可能な社会に向かえるんじゃないかなと。で正直僕もデモなんか行ったりしてましたけど、何も変わらないなっていうことが分かったときに、実は長くでそういう本当に市民ばっかりで、それまであんまり政治なんか興味ない人たちが集まって、原発都民投票っていうのが実は昔あったんですけど、その署名活動をちょっと僕に行ってみてやり始めたときに、結構それまで興味のない市民が集まってそういう活動をやって、で結果的にちょっと石原さんにこうバーッとやれちゃって、かなり集まったんですよ。それで、じゃあこの先どうするかっていうときに、原発に対して反対運動をやっていこうって言ってたんですけど、それがやっぱり時間が経つとみんなもう疲れちゃって、自分の仕事もあるし、どんどん離れていくと、この先どうしようかっていうときに、たまたま僕が建築の仕事をしていて、オフグリッドっていうのを聞いたことがあったので、つまりその、自分のところで全部賄って東電とか送電網とか見せかけなしに、いいかどうかは別としてやってみようかなって言ったら、それがそれいいんじゃないのっていうことで、結構進められて、じゃあやってみましょうか。楽しくないと多分続けられないっていう話がありまして、でオフグリッドと太陽光の違いはもう皆先輩も もちろんご存知だと思いますけど、完全に切っちゃうということですね。だからこう中で完結してしまうので、蓄電池が絶対いるとか、充電コントローラーで、そういったこともあるんですが、何が違うかっていうのは、一般的な繋がっている場合にはおそらく遠くから来るので電力ロスの問題があったりとか、電力自由化っていうことで実はいろんなものを選べるような条件があったんですけど、まだまだこう大会社電力会社の力が強くてですね、
市民電力とかがなかなか自由に動けないような状況だったり、2019年問題、今年からですね、太陽光の買い取りがなくなっていきます。2009年スタートかな。だから、それより前の人は一遍に終わっちゃうので、一挙に安くなって、売るメリットがなくなっていくので、おそらく蓄電池がどんどん普及してくる時代になってくるはずなんですけど、まあ、そういったような一般的な住宅の太陽光発電システムに対して、右側のオフグリッドはおそらく、まあ、1% もないぐらいの量で、ほとんど買えない。ただ、最近は僕の周りで、やり始めてる人が増えていて、まあ、こういう選択肢もあるのかなと思うんですけど、まあ、これのメリットは もちろん災害に影響を受けにくいということで、停電は関係ないので自分のところで賄ってますから、あと完全にクリーンなエネルギーが使えているというそういう気持ちよさっていうのがあって、で地産地消ですから、電力のロス、送電来るときにどんどん熱で発電でなくなったりとか、そういうロスがないっていうこれやってることあるんですね。これが PF ですね。一次エネルギーが、まあ、最初 2.7 あったのが結果的に自分のところの家に来ると1になっちゃうっていうロスの問題です。発電ロスがあって送電ロスがあって、まあ、3分の2を捨ててるみたいな状況なんですね。まあ、これもここ の発電方式によって実はこの数値も変わるんですけど、今日本では大体 2.7 ぐらいという数値が今設定されているので、これ何だっけ、結局もうねダメになっちゃいましたけど、一次エネルギーを計算してっていう、その、省エネの義務化の時にはその一次エネルギー計算が絶対必要になってきてるんですけど、まあ、それもちょっと今どうなのかなという状況です、ね。まあ、こういうロスがあるので、まあ、あまり遠くから、運んでくるというのはいかがなのかっていう話はあります。ヒートポンプの使う場合だけはちょっと違って、ここで3倍から6倍にパワーを上げてくれば効率よく電気を使ってくれるので、まあ、パネルヒーターは最悪ですけど、パネルヒーター1500ワットのそのまま1500ワット使っちゃうんですけど、同じ熱量を得るためにヒートポンプの場合は、例えば700ワットとか500ワットとか、効率が良くなるという意味では、まあ、あながち悪くないかなと。すみません、ちょっと言うんですけど、よいしょ。でオフグリッドを実現するためにはどうしたらいいのかなと思って、一つはコンパクトな空間構成にするということで、一応小屋っていうキーワードを、作りました。で当然のことながら徹底的な断熱気密で、省エネ化を図ると。それから必要となる小さなエネルギーは再生可能エネルギーで作ろうと、こんなようなことを考えました。でこれもさっきのリフレットにもありますけど、基本的にはこういう考え方で、まあ、太陽光発電パネルで電気を作って蓄電池を作ると、太陽熱温水パネルでお湯を作るということと、あと冬場、特に今はですね、昨日一つ、雨降っちゃうと電気がなかなかできないので、ペレットストーブ、長野のあたりだと結構主流になるかもしれません。これはちょっと必需品です。で、まあ、できればこう室内の、温度差をなくそうと思って、空気循環システムということに活かしないと、入れたり活かしたら吸い上げたりみたいなものを入れたりしています。で当然のことながら、夏の日射遮影とか冬の日射ストーブとか、断熱気密のとかですね、そのあたりは考えました。ちょっとどんどん言ってます。でここら辺はもうここでお話しするようなことじゃないと思うんですが、まあ、家庭で使うエネルギー処理のことなんかを、まあ、一般の方には説明したりします。まあ実際にはこれ全国平均なんで結構ばらつきがあるんですけど、ざっくり言うと、まあ、実は給湯と暖房がかなり使ってますよって話をして、まあ、給湯はまあおそらく太陽熱を使うかどうかということになってきちゃいますけど、まあ、暖房と、まあ、一部冷房ですね、夏場はやっぱり電気かなり来るので、ここをどうするかっていうのは建築家として、建築サイトとしてはまあ考えるべきことかなと思いました。まあ、電気、まあ、最近はもうやっぱ電気の量がどんどん増えてきているので、そこをどうするか。まあ、エアコン、冷蔵庫、照明、テレビ、照明はもう LED になってきているので、かなりパーセンテージ低くなってきていますけど、このあたりを注意しなくちゃいけないなという話をしたりしています。で省エネの基本ということは、まあ、温熱環境をまず改善するという話ですね。断熱性の向上とか、そういったところで断熱材でくるめばちょっとのエネルギーで冷暖房ができますよという話をしたりしています。でまあ、断熱性能を上げれば体感温度が上がってくるので、そういったことは、
これうちの住所なんですけど、リノベーションだったんで断熱はちょっといろんな事情があって、まあ、パッシブハウスまでは上げなかったし上げられなかったんですけど、窓だけはトリプルガラスの差し入れたりとか木製の断熱差し入れたりしてかなり、まあ、数値が高いものができました。だから、まあ、窓だけはまず第一に考えた方がいいかなというようなことをしています。で風通しを良くすることですね。それからこれは2階なんですけど熱が全部2階に上がってくるのでそこで高窓を設けて熱抜きをするというのが基本的に考えています。でそうですね、太陽熱を利用するということでこの辺りはもう土器を使うとか、緑の中で使うとか実際にゴーヤとかブドウをちょっと育てたりしていて、でただ残念ながらですね実はこの隣がずっと畑だったんですけど去年かな相続が発生して売却されて8軒経っちゃってまあそんなに心配する必要なくなりましたね夏は。ただ雨冬場は結構こうダイレクト原因で暖房もなしで暖かかったんですけど午前中の光が出ないのでそれがちょっと望めなくなったので結構厳しいんですけどまあこういったことをちょっと考えましょう。でその後こういった基本的な話をしてからまあ省エネ設備どうするかとか省エネ設備どうするかということで、まあ、太陽発電は当然必要ですけど太陽熱温水器もこれもかなり性能がいいので。LED とか節水とか、太陽熱暖房システムは今回入れてないですが、そんなことを考えています。で、ペレットストーブは何で入れたかというと、薪ストーブの本当はいいんですけど、ただ、僕らの、うちの事務所と自宅が市街地なので、煙があまり出せないんです。東京23区だとやっぱり薪ストーブはちょっと厳しいって話もありますし、トラブルの元になったりするので、最近ペレットストーブはよく使っています。で普通はペレットストーブって電気をつないでファンで回すのが、まあ、ほとんどなんですけど僕オフグリッドやるときそれもちょっと心配だなと思って友人がたまたま長野の中井だったっていうところで無電力ペレットストーブと開発したんでそれをうちでちょっと使うから安く入れてっていうのこれは電気つないでる海外製のやつですけどこれは電気つないでファンでやるので本当にちょこっとした煙突で大丈夫。一般の人にはこういうのが使いやすい方が一般の人向けにはちょっと簡単な方法も勧めたりしています。で煙が出ないのが第一ですね。ペレットはもう完全に乾燥しているので完全燃焼しないので煙が出ないほとんど出ない。で扱いが、まあ、袋に入ってますから薪を切ったりとかそういうふうに買うのが必要ないので奥さんがやりたいっていう場合でもここは奥さんがやりたかったんですけど奥さんでもやったんですけど。で最近は省エネ義務化の話もあったのでソフトを入れてずっと計算してるんですけどここの場合は 0.48 でそんな極端には良くないです。 0.3 とかを切るともうちょっとね効率すごく良くなるんですけどいろんな事情があって断熱材は不可断熱で二重にせずに本当に充填だけにしました。そこら辺の判断はなかなか難しかったですけどちょっと外壁に木を張りたかったそれとお金の問題があって不可断熱やりました。でも不可断熱やってもよかったなという気がしています。あとはもともと僕が国産材を使った建築住宅をやってきてたので国産材を使って環境負荷を抑えるというのを自然素材とかですねそのことを考えています。でこれが実は右僕妻と二人で設計をしているので右側の家は本当にもう何の変哲もない家なんですが自宅なんですよ。でもう十何年前にそこを敷地を買って建てて隣が実は空き家になってそれをリノベーションしてまあこれは完成後なんですけど築40年の部屋を、まあ、おじいちゃんおばあちゃんが亡くなられてご家族がいたんですけどみんな家を持ってたんでここいらないって言ってじゃあ安く譲ってくださいって言ったら知ってる人の方が安心だからってことで安く譲って。で実は私と妻と家に連れてる妻は新築の方がいいんじゃない建物の位置も結構南に寄っちゃってるし僕はでもこれからリノベーションの時代なんであえてリノベーションでやってみたいっていうことで一応尊重してもらってリノベーションしました。で、まあ、コストメリットとか短い工期とか環境負荷の軽減であるとか伝統や技術とかここはちょっとあるんですけど、まあ、こういったメリットがある
反面、まあ、既存住宅の影響を受けたりとか、プランニングの自由度が減る。今回の場合はプランニングの自由度が減るって思いました。で、もともとはこんな家だったんですね。切り妻のこれは正直下の部屋からズバズバズバと切ったからですね。で、完全に原築なんで、ちょっと役所に図面持ってったりしたんですけど、見ないって言ったんですよ。原築リノベーションだからっていうことで、これも結構いろんな微妙なところなんですけど、確認対象にならないね。はい、確認対象にならない。ならないです、ね。これも、まあ、基本的に4号建築っていうのもありますけど、うん、だから大規模修繕だったら別に完全に確認していかないってことなんで、建築定義に入らない。そうですよね、うん、それもどうなんだろうなと思うんですけど、でまあ、こんな感じの建物だったんですが、まあまあ、でも結局築40年前っていうと使える材料がほとんどないんですよ、うん、ちょうど何だろう、なんかですね、こう見た目、そこのご飯が出てきたりとか、本当はムクとか使ってれば残したかったんですけど、靴箱の側面の板だけなんですよそれは使いましたけど、それがほとんど柱とか腐ってなかったんですか。一部ちょっとぐらいがでもやっぱり理由があって、外壁、土間があって、そこで跳ねてる、水が跳ねるところ、やっぱそこだけダメでした。他は案外大丈夫だった。基礎がでもね、無菌だったんで、結局内側にもう一個のど基礎を作ったり、まあ、どうしても土間にしたかったんで、土間を打ったり、結構手間はかかりましたねこれがいいのかどうかっていうのはまた別の問題になっちゃう。そうだねだから、もうやると決めたってやりましたね解体も結局手合わせ、手合わせじゃないと骨が干せないんで、まあまあ、こんな少なくともでも骨組みと基礎だけはゴミにしなかったっていう、それもありますかね。で、まあ、一応打って、鉄筋のコンクリートを打って、一応耐震診断事務所でもあるので計算して、一応大丈夫なんで、あんまり硬すぎず柔らかくバランスよくって感じで計算しました。で、屋根はもう全部やり替えて、で、たまたま僕はちょっと高知県とつながりがあるので、僕出身大阪なんですけど、関係ないんですけど、高知県の一応助成金をいただいて、モデル住宅っていうリノベーションで10ユーベ以上だったかな、使えたんで、ね、こういうのは全部高知県産の杉材で、助成金、助成金いくらぐらい15万ぐらい100万とか。いや、そんなね、高知もそのお金ないですけど。で、本で使い終了して、で、この辺りから、やっぱりちょっと、いろんな人と関わりたいなと思って、で、まあ、もともとその、やっぱ嫌だっていうような人たちともつながりができて、それまで僕、ほとんど地元でコミュニティに入ってなかった。娘が小学校、中学校行ってるの、ほとんど妻が行ってた。妻は結構知り合い多かったんですけど、僕はあんまりいなかったんですけど、まあ、原発運動始めてからなんかちょろちょろ知り合いが増えて、で、こういうのやるよって言ったら、実は結構興味を持ってる人が多くてですね、結構来てくれたんですよ。お連れで来てくれたり、保育園に友達に声をかけてくれる方に来てくれたり、知らない人も何か言ったんですけど、で、結構楽しくてですね、みんなも楽しんでくれて、これはいいなと思って、ついでに人力で井戸掘りっていうのをやってみました。水道だけは引いてるんですよ。ガスと電気は引いてないんですけど、だからでも水道が止まったらどうかなって時に井戸を掘るといいなと思って、人力でこうやってグリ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 、カツサボりとかしたんじゃない。そうじゃない、そんな高度なやつはちょっと無理だなと思ったんで、ちょっと道具を借りてやるとこがあったので、ただ僕神代寺からちょっと高台になってるので10メーター下なんですよね。ちょっと10メーターギリギリかもって言われてたんですけど、まあ、なんとかこう10メートル掘って、ジョンって音がする水のところに行ったんですけど、ちょっとそこから先の石を出すのが結構大変で、こういう人力のやつなんですね。こう引っ掛けてこう出さなくちゃいけない、うん、まあ完璧ではないんですけど、一応地下水位が高い時はちゃんと出る、ちょっと改良しなきゃいけないんですが、こんなことをワークショップでやったら結構、まあ、興味持った人が案外いて、参加したらどうですか。建築家、我々 JI のメンバー、大塚さんとかですね、郡山さんも来たりとか、あとはまあ地元の知り合いとか、その息子とか、ほとんど彼がやってくれましたね、若い人が力があるので、まあでも、なかなか楽しかった。これは一つのコミュニティツールになるので、災害対策になるので、
そうですね。よいしょ。で、できたのがこんな感じで、肩流れにしないと12枚パネルが乗らなかったんですよ。で、大変で通すときも押せなかったので、どうしてもちょっと切り詰まり厳しいなと肩流れにしてやりました。で、薄いタンクをつけたりとか、はい、で、曇りでもなるべく発電するタイプのパネルに設定しています。よいしょ。このアモルファスってことですか？はい、アモルファスってことですか？アモルファス、いや、あの普通のやつなんですけど、あの透過して裏側でもなんかそれを光をなんか反射してやるので、複合型みたいな。そうですね。単結晶ではなかった。単結晶が一応。単結晶。はい。で、あの一応外壁なんかも高知県産の杉を使って、あの周りもですね、応援士はどっかしらあるだろうと思って、Facebook で声かけたら、うちの隣の庭に余ってそうだからって言って交渉してくれて。ゾン屋の友人と取りに行って持ってきて、全部無料で解体で出たやつ買ったんで、それを2人で引いて彼に出たと。でも考え、こういうの十分ありだな。こんな石を買うとむちゃくちゃ高いじゃないですか。親父新品で買えないの、うん、再生の親父やってるとか、あと妻が自然農法をやろうと、やっぱりこうエネルギーだけじゃなくて、どうしても食とかにつながってきちゃうので、まああのそれまでちょっと僕庭のデザインに実はやってたんですけど、建築の世界に入る。で、雑木林のデザインとかしてたんですけど、今回妻が完全に食べれるようにしてくれた。実がなるエディブルガネって言うんですけど、ただ梅とかブルーブラックベリー、ブルーベリーとかみかんとかお茶の木とかですね、それ入れながら、あの畑をちっちゃな手で使って、妻が宿泊しながらちっちゃな野菜を作ったんですけど、本当にちょっとつながってきてるな。しながらで、いや、してないんですか？宿泊してもない、宿泊しながら、つまりあの薬剤を使えない、薬剤を使わずに、あの肥料も使わずに完全な自然の方でやると虫が来て虫との戦いになるんです。それで宿泊してもでもちゃんとなるものになります。で、何が強いかというのがよく分かってくればこれはちょっとまたあれですけど、でもこんな感じで、個人的に好きな長野県産のカラマツ材とか、土佐の杉材とか、そういうものを使っています。珪藻土は、まあ、薄塗りなんで、土壁まではいかなかったんですけど、そんなような感じです。で、これが長野の友人が開発した無電力のペレットストーブ。で、彼はペレットストーブの設置をずっとやってたんですけど、やっぱり311ですごいショックを受けて、ペレットストーブが使えないと。電気が来てないから、被災地では。で、すごく無力感を感じたらしくて、じゃあ自分で作ってみようと思ったらしくて、後ろの方の出っ張ったところにプレートを入れておくと、重力で落ちてるんですよ。で、燃え尽きると後ろからまたズズッと落ちてくるので、それで勝手にこう燃える。ただし、あ、これ薪も使えるんですけど、煙突だけはしっかりつけないと、やっぱり薪と同じで、強制的に吸い上げてもらう。で、本当に必要なんですけど、まあ、普通のペレットストーブは電気でポツポツとペレットを供給してくれるんですけど、その機能を、まあ、重力にやって段階うまくいってるので、この順番ありだ。船長のストーブロンっていう名前に、まあ、これは彼すれば出てきます。あんまりちゃんとしたモッペリ作ってないんですけど、ただ今実はですね、ちょっと後で説明しますけど、もうちょっと小型のやつにも開発してもらってて、なんかもうちょっと完成度が上がれば面白い。でも無電力のペレットストーブっていくつかメーカーがあって、日本でも2つぐらいあるかも。ただデザインがいまいちなんですけどね、あるにはあります。ゼンマイ式で出たりとか、やっぱ同じように重力で出たりとか、ただ数は少ないんですけど、こんなものを入れたりします。あ、重力よいしょ。で、蓄電システムの、実は蓄電池はリチウムが今主流なんですけど、まだまだ高いんですよ。リチウムイオンバッテリーは実は僕も最近リーフに変えたんですけど、ただそれの破棄をどうするか、廃棄をどうするかっていうのがちょっと問題になってて、まだ生理蓄電池の方がこうリサイクルのシステムができてるはずなので、それでは僕は家に置くには生理でもいいかなと思ってるんですけど、動かすわけじゃん、生理むちゃくちゃ重たいんですよ。1個このピースだけで 2,30 キロあるんですね、1個で。だから下の導管で土間を引かなくちゃいけないとか、そういうのもあったんですが、これはフォークリフトのバッテリーを24本並べて、
18キロワットアワーってそれなりの大きいボリュームの電気が出てます。ただ鉛なんで半分キープしなきゃいけないので9キロ実質今市販のリチウムイオンバッテリーで最大が多分12キロなんで、まあでもそれよりちょっと少ないぐらいですけど、あの多分市販のバッテリーの半額以下ですからね。リサイクリングを使えればもうちょっと安い。これは新品を使いました。ユーバーターってのは日本にもいくつかあるんですけど、あの直流交流に変える機会があるんですけど、蓄電コントローラーっていうのがアメリカ製しかなくて、これが今ちょっとネックで日本でなかなかオフグリッドが動きれないのはこの蓄電コントローラーがないからだと思います。これをね、直輸入したんですけど、でも10万くらいかな。実質日本で手に入れるとったら20万くらいすると思いますけど。何日分ぐらいです電気がしてますね。これはだから使う量によるんですけど、うちは事務所なんで、1日もともと3キロか4キロしか使う。普通平均10キロぐらい使うって住宅で言われてますけど、3、4キロなんで、それが3日分ぐらいっていうことで9キロあれば大丈夫。まあその倍で18ありますけど、っていうような計算で。で、そろそろ後半ですけど、まあ、やっぱりエネルギーの話で一番大事なのは見える化だなと思ってまして、ヘグズをやっぱり入れといて、これは普通のパナソニックのハイゼルってやつなんですけど、一応どれだけ電気使ったかとか、うん、何にどれだけ使ったかみたいなのを分析しながらやってます。結果的に言うと、でもうちの事務所の場合は冷蔵庫、小さな冷蔵庫が一番食ってるんですけど、なんでかっていうとずっと動いてる、切らないっていうのが大きいです、ね、エアコンはでも夏はもう実は余るぐらい電気ができちゃうので、あの我慢してないんですよ。エアコンつけっぱなしなんですよ。今年は特に暑かった。だから、まあ、我慢してないっていうのがあるので、エアコンが結構のパーセントになるんですけど、あとはまあ通信機器コピー、これもコピー機はねそんなでもないですけど、実は通信機器っていうのがずっとついてる、なんだろう、ルーターとか、無線 LAN とか消さないので、それがずっとやっぱり行くと結構なようになってるな。照明なんかっていうと、もう今ほとんど LED にしてるので、ここはそんなでもないんですけど、寒いですね。寒いエアコンついてないんですか。エアコンここにあるんでしょ。外の廊下の先なんですけど、知ってますか。そのコピー機の向こうに A 会議室用の A 会議室のエアコンがもしかしてついてる。ということで、これ気をつけなくちゃいけない、やっぱあの暖房洗浄便座ですね。やっぱり熱を出すのは結構来るんですよ、ね、暖房洗浄便座をずっとつけておくとかなり来るので、うちはまあ昼間いるときはつけて夜を消してるんですけど、その 4% ってやつですか。そうですね。これもよいしょ、これですね。ありがとうございます。でこれ多分10月11月ぐらいが普段の最低限のうちの事務所の使う電気なんですけど、出っ張ってるところは夏と冬の季節変化になるので、まあ、エアコンとか暖房洗浄便座とか冷蔵庫とかその辺の差なんで、これは減らそうと思うと、さっき言ってた建築的に 断熱をかなりしっかり、断熱をしっかりやるとこれ減るからです。ただあのエアコンは結構晴れてると電気が余るので、どんどん使っちゃってるので、我慢せずに、ね、ちょっと省エネかどうかってのがあるんですけど、まあ、あのエネルギー自体は、ね、再生可能エネルギーなんで、そんなに気にしてますけど、太陽熱温水器が実はうちガス入れてないので給湯器ないんですよ、うん、で、あの要はこれですしかお湯作れないので、ちょっと実験的に1年間毎日温度測ってみたんですね。で太陽熱だけでどれだけいくかっていうので、これ赤いのは40度以上になった日を全部パーセンテージ出していくと、去年か1月結構晴れてたんで、7割ぐらいで実は40度以上になってたりとか、1月でもね。でだから夏場なんかは当然結構温度が高くて、で入れるように多分だから 75% 以上はもう40度になっているので、ガス会社さんはちょっと嫌なんでしょうけど、みんながみんなこの耐熱温水器入れたら、あのかなりガスの消費量が減るだろうなという気がします。結構僕だから事務所でずっと夏はもうずっと事務所でシャワー浴びてますけど、ね、逆に余りすぎちゃって妻とかもすぐ来てくれって言うのでもったいないので、それから見慣れない格好ですけど、どこのやつですか。これはね、岡山の会社なんです。日本製ですか。日本製です、ね、これはあの真空管
のやつで、実はカーブで熱交換しとって、水が入ってないんですよ。あそこは冷あの冷媒あ冷熱媒中はあの熱だけ交換してて、水が入るのはあのタンクのところだけです。だからあの圧力がかけられるので、シャワーとか全てのところに供給ができるんですけど、あの中に水が入っちゃうと多分圧が加わらないので、いろんな成分が出るので。だけど、あれは、普通にタンクにしか水が入らないので、あの全部に供給ができる。たぶんちょっと僕も詳しいことはあまり分からないので、あまり嘘言っちゃってるかもしれませんけど、っていうことになります。で、この形のいわゆる平べったいパネル式、なんかえらい細かいですね。パネル式よりもいいのはやっぱりこう缶になってるので、太陽熱を全部こう覆ってくれるんですよ、すべての角度で。それはすごく効率がいいなと思って、これを採用したんですけど、細かいのしか使っていきましょう。で、あのエネコヤ六葉社って名前にしてるんですけど、2年過ごして、小さな空間なら、で省エネをちょっと気をつければ、気持ちよく暮らしながら電気の需給は十分可能だなと。2年半間、ピンチがあるのは年1回ぐらいずつなんで、年1回 50% 切るかなっていうのがあるんですけど、それ以外も全然余る。十分可能だなという気がします。あともう一個面白いのが、やっぱり天気予報をかなりこまめに見るようになりました。だから明日、明後日雨、ちょうどね、明日雪じゃないですか。今日はちょっと控えめにして、スタッフになれるときはストーブ使っといてっつって、とかね、その自然の天気と共に暮らす生活が身についてきています。で、太陽に対する感謝の気持ちが分かるんですよね。全部宇宙は太陽と分からないと思う。面白いなって自分で思います。さあ、それで後半ですけど、ここまで本当にすみません、オフグリッドとうちの事務所の話ばっかりだと、エネルギー寄りの話だったんですけど、エネコヤの活動っていうのが実は社団法人を立ち上げて活動してます。で、まあ、エネコヤって、まあ、エネルギーの小屋の意味なんですけど、これも実はメンバー僕建築関係僕だけで、僕はみんな一般市民なんですけど、この文言なんかもみんなで考えて、自然の作る力で作ったエネルギーだけで心地よく過ごせる小さな建築のことで、エネルギーに頼りすぎてシンプルだけで豊かな暮らし、そこに集う人たちの温かなつながりとコミュニティの力ということで、こういったところを含めて次の世代の子どもたちに暮らしを提案していこうという、こんなようなコンセプトなんです。で、今回ちょっと僕がね、改めて建築の世界から外に出て思ったのが、これ実はエネコヤの一応理事というか代表理事を僕やらせてもらってますけど、大村さんって彼は僕70代の方なんですけど、元朝日新聞にいた方で、すごく切れる方で、いろんな情報収集能力が高くて、で市とかのつながりがもともとあったりしたりして、その先輩と菅野さんと女性は主婦なんですけど、いろんなことをこう情報もすごいんですね。主婦だからってわけじゃないんですけど、彼女と小峰さんっていう、彼は調布で実は公共の建築の屋根に全部パネルを載せて、調布で、なんですか、全部合わせると、メガソーラー実現した人だったりするんです。それ非常にユニークな、まあ無理無理入っていただいたんですけど、小峰さんっていうのは元東本学園事務局長で、やっぱり、ね、年配の方なんですけど、いろんなこと、いろんなつながりがあって、っていうのは、まあ、ご意見番的だったんです。で、今後の大塚さんというのは、もともとさっきの蓄電システムを開発した人なんで、同じ建築家なんですけど、彼は岡山で、一応名前だけで参加してもらってます。ただ、面白いなと思う、こういうバラエティ豊かな人たちとつながると、一挙にこう、人の広がりが広がる。僕一人じゃ何もできないなって改めて思ったんですけど、こういうところから広がるパワーっていうのはすごいなと。でエネコヤの活動はもともと既存の住宅の改装でもいいし、空き家でもいいんですけど、あるいは新築でもいいんですけど、半公共空間っていうのをエネルギーの場合にしたいと思って、カフェでもいいですし、まあ、もちろん個人所有でもいいんですけど、これを開くっていうカフェで、これをまあオフグリッドに、近い形にすると、もしもの時にここに行けば電気がもらえる、もしもの時は電気を開いてくださいねっていう条件で、ネコヤっていうのをやっていくことになります。
子供のスペースでもどんな空間でもいいんですけど、楽しい何か空間って半公共というようなちょっと曖昧な空間なんですけど、地域に展開していきたいなということで、まあ点から面へとつながっていくと、おそらく災害に強い街づくりにもなるし、普段のコミュニティの場として提供できれば人のつながりにもなるし、それが、まあ、当然災害に強い街づくりにもつながっていくしっていうようなことで、こういうコンセプトにして活動しています。ただ、まあ、なかなか実現するのが難しくて、実際には去年2015年にスタートして、ほとんどがもう見学会、ここに見学会に来てくれたりとか、あるいは、まあ、総会でセミナー開いたりとか、呼ばれて講演に行くとか、ちょっと大げさですが話をしに行く機会がいろんなところが、キリスト教関係の方とか、なんとなくこうエネルギーに興味を持っている他団体といいますか、建築の JA からもいろいろとお声かけいただきますけど、でそういう活動をやっていく中で、調布市の市役所の都市計画から声がかかって、うちに来てもらって、都市計画の面々で、すごいやりづらかったですけど、人たちに話をしたりとか、市議会で空き家活用の一つで取り上げられたりとか、なんか、まあ、なんか僕は何もやってないのに、いろんなところから力がかかってきて、まあ、銀さんっぽいのはね、やっぱ興味を持つと思いますし、そういうところでどんどん知らないで広がってきてるのは確かに。で、まあ、東京新聞で、まあ、できる前になんかこう紹介されて、その延長で次の年の朝日新聞に取り上げられて、実は環境省も実は見に来たりしてるんです。やっぱ環境省はでもこんなアナログなことでやってると思ってなかったんで、あんまりピントは来てなかったかもしれないですけど、なんかそういう見えない力って働いてるのかなっていう感じがあります。よいしょ。でエネルギーとかオフグリッドとか、まあ、いろんなキーワードがあると、実はいろんな考え方を共有する新しい仲間がどんどん増えるなっていう実感がありまして、まあ、Facebook とか SNS の力もありますけど、でそれで本当に近隣のコミュニティではなくて、意識を共有するコミュニティっていうと、結構まあ全国的に実は仙台の環境政策家からもいろいろ言われて、講演に行ったりとかもしてるんですよ。で、福島の実は建築家、この JA のメンバーでも、田中直樹さんっていう、メンバーです。彼も実はオフグリッドをやり始めていて、彼は面白いんで、リーフを使ってオフグリッドをやる。かなりちょっと大変らしいですけど、やっぱ日本のメーカーのコントローラー、なんだっけ、パワコンっていう、日本の上全部パワコンがつきますから、あれが結構扱いづらいらしくて、僕はパワコンなんか使わずに直接充電コントローラーでやっちゃったんですけど、でも田中さんから声かかって、福島地域課に僕行って話させてもらって、面白いなと思って、距離はあまり関係せずにというか、いろんなつなぎができてます。で、実はエネルギーとかオフグリッドからスタートした話なんですけど、その延長で長文のある古民家の保存活動に加わる羽目になったりとか、公園調布でね、実はさっき中野の駅前の話でも、調布の駅前も実は結構問題になってて、緑がどんどん切られてるとか、あれも安藤さんが実は全体計画やってて、ちょっとこれはおかしいのかなみたいな、あんまり良くないロータリーがやたらでかいとかで、もっと大きく造設計が昔設計した広場だったんですよ、もともとは。それはもうどんどん変わってきちゃって話もあったりするんですけど、ちょっと裏に少し顔を出さなくちゃいけないことになったりとか、なんか面白いなっていうふうに思ってます。それまで一切そういう繋がりなかったんです。調布市ともそんなに書かれたくなかったって申し訳ないですけど、建築指導家との繋がりぐらいしかなかったんですけど、なんかまあ緑と公園家と繋がりできたりとか、面白いなと思ってます。それで今は実はちょっと次のステップに移動してしようと思ってまして、エネルギーとか、まあ、オフグリッドで興味ある人は実は来てくれたりとか、白井さんもわざわざこの間来ていただいたりしたんですけど、実は僕らはもっと広めたいっていう力が、こう気持ちが強くて、興味ある人はもういいといいとでも来ていただくのいいんですけど、あんまりそこに力を注ぐよりもそうじゃない人に広めていきたいっていうのが僕らの考えで、出かけていけばいいのかということで、実は
小屋を作った端材を集めて、あとはまあこういう仕事からサンプルとかいっぱい来るじゃないですか。フローリングサンプルとかそういうのだけでお金をかけずに実は屋台を作ってるんですね。この屋台はホグリッド屋台って言って太陽光パネルを乗せて、実は下に蓄電池があってインバータがあってコンセントを差し込めば電気製品が使える、ちっちゃなものでも使える、これ右上にシステムがあるんですこれを右下の上にですね、車の中にバラして車に積み込んで持っていって組み立てるっていうことをして、ヒットかされてるビスでやってますから本当は、ね、ボルトとかでやるとなんでしょうけど、こんなことをちょっと作ってみて出張して三鷹の駅前に持ってて、三鷹エコマルシェって仲間がそういうイベントやってたりするので呼ばれていたりして、せっかくだからまあなんか物を売るっていうのもあるんですけど、熱物がちょっと厳しいので、電気は 350W しか使えないんだ、なんだろう、これ電気で熱をあれしてるのも厳しいので、まあ結局子供向けのエネルギークイズをやったりとか、こうワークショップみたいなのやって、あの答えてくれた子にはちっちゃなこうなんだろう、シールをあげるとかね、そんな地味な作業でも結構ね、形が面白いせいかちょっと寄ってきてくれるので、子供にこう簡単なこういうこの屋台で電気作ってるんだけど、どれなら使えるかなって、扇風機とラジオとドレア台本なんですけど、これはもう皆さん分かりますよね、ドレア屋が使えないんですよ、ドレア屋が使えないんです、1500W なんで、で扇風機が50、ちっちゃなやつだと 50W ぐらい、ラジオが、ね、ほとんどゼロでした、ワットも、まあ、1とかそう、iPhone の充電は確かに 5W なんで、全然楽勝なんです。だからこのイネコ屋台に実は北海道のブラックアウトした時とか本当は持ってきたかったので、ね、だってこれこんなちっちゃいやつなんですけど iPhone の充電多分7、80台充電できちゃうんですよ、対応されてて、だからまあその時にあのこういうのがあるといいという話を受けたりしました。あそこの屋根の半分だけがソーラーパネルになってるぐらいでそれができる、これが 100W なので、これが常時発電してたら 5W ですから、だから時間はちょっとかかりますけどね。ドキして。だからまあ、 あの本当にちっちゃなワット数のものは大したことじゃないのでっていうふうに思いました。まあ、こんなことをやっています。で、もう終わりなんですけど、現在進行中のプロジェクトとして移動式エネコ屋を作ってて、ちっちゃな屋台だけじゃちょっと物足りない。中に入るようにしようということで、こういうのを作ろうという、それで皆さんに今お配りしたものはチラシなんですけど、まあとりあえず1個この裏側のページのこの1個を作って、これをもう実は5月11日のイベントには出すことになる、まだできてないんですよ何も、うん、今実はシャーシっていうもの裏のページの一番下のこの車の台、これ実はできたら何になるかというと自動車なんですよ、キャンピングカーの扱いになるので、実は2年に1回車検を受けなくちゃいけないとかってあるんですよ、まあ、少なくとも言えることは僕ら2年やっててなかなかね建築として携わるのはなかなか難しいなと思ったんですね。やっぱりそのエネコ屋作りましょうっつっていいねって言ってくれるんですけど、自分のところを提供してくれる人はなかなかいなくて、これいかんだと思って、じゃあそれに近いものを作って持ってって、それが車検ってこの小屋ですか、この後ろの小屋ですね。これも車検、これ自動車なんですね。自動車なんです。牽引で、だからこの前の車も実は最近あの24年前のランクルを買いまして、これね、ランクルじゃないと引っ張れないですよ。重くて。それ以外高速道路も走るんですか。走ります。そう。ゆっくりですけど。これお金は。ナンバー取るでしょ。ナンバー取ります。ナンバー取らないという、これ行動走れないんですよ。分解してなんか組み立てる方式とか。いやいや、まだこれいろんな話、シャーシだけで車検を受けるところもあって、これを2台って扱いにして毎回外すっていうやり方もあるんですけど、それも面倒くさいなと思って、山梨でこういうのを作る、シャーシを作ってくれる彼と相談して、これごと車検を受けちゃうということ で作ってから車検を取りに行くんです。大丈夫かなと思ってますけど、こんなようなものを作って、いろんなイベントに出かけたりとか、いろんな実は調布でこういう活動やってると市民グループがいっぱいあるのが分かってくるんですね。市民グループのこう中に入ってくると、どんどん芋づる式にいろんな活動してる、まあ、みんなでミツバチを調布で作ろう、蜂蜜作ろう会とかね、結構面白いんですよ。
そういうのをつながっているので、じゃあ うん、それを使って蜂蜜を売らしてとかね、なんかいろいろとこうリクエストがあるので、なんかそういうところの一つの、まあ、装置としてやっていこう。で、これはもちろん断熱性能を高めて、中であのちょこっとエネルギー使えばすぐにあったら、冬とか夏はね、エアコンもつける予定なので、動くのか分からないんですけど、そんなようなことを。これ2軒1軒ですか？はい。2軒1軒、大木さん。2軒1軒、あ、これはね、車なんで幅がもう制約されちゃってて、2.4 メーター。以下で、ただ奥行きは実は結構長くできるんですけど、はい、コストのこととか置き場所の問題があるので、これはあの2軒ですね、奥行き2軒、幅は1軒半よりちょっとあるので、はい、1軒半弱ぐらいか、店の話行くと、ぐらいこれですか、それはどうやって、あの基本的にこれ、僕あのエネルギーを自分ごとで考えようっていうのがテーマ、建築も自分ごとで考えるってことにして、みんなでワークショップで作ろうと思ったんですよ。だから元々僕 2x4 のやってた意識事務所とかにいたので、 2x のやり方は大体わかるので、今回はただ 2x じゃなくて建築の規制かかんないので、国産材の3090とか4590でパネル化してみんなでワークショップでやってみようかなと思って、断熱材入れてみて、やったことないこともたくさんあるので、ちょっと見切り発車もいいと思うんですけど、まあ、こんな感じで、ちょっとやってみて、これを今度クラウドファンディング2月15日からやってみますので、ぜひあの Facebook とかでつながっている方見ていただいて、ファラボってこれもね、地域に、地域ごとにできるなんかクラウドファンディングのそういうサイトがあるんですよ、日本全国で。宇宙長風のエリアでちょっと限定じゃなくて誰でも参加できるんですけど、一応宇宙長風のファームっていうところでサイトを立ち上げてやるので、これはどっちかっていうと本当に来るのかどうかわかんないんですけど、若い子たちと喋ると、そのこう4月にワークショップをやるんですけど、ワークショップに参加する券をこれに入れればいいと、お金を払った上で労働力も提供するのどうなのかなって年配の人は思うんですけど、若い人は参加したいって人もいるみたいで、楽しみたいんだよね、うん、で結構たまたま僕今 ICU とか近くにある ICU 近いですね、ICU の学生とかが結構見に来るんですけど、彼らは参加したいって言ってくれてるんで、まあ、じゃあ結構労働力が確保できるかなと思ってるんですけど、このワークショップ実は神代寺さんに協力してもらえることになったので、神代寺の境内で、境内っていうのもちょっと離れたところに敷地が、ここで3月中旬から、これ1回あれしちゃうと動かせないんですよ、行動走れないので、そこで、まあ、あの4月の末までに完成させて、5月の11日からイベントに参加しようという、すごいな、主語のことで考えています、はい。これが一応、我々の今の最新のプロジェクトなんですけど、まあ、ここからどう展開していくか、僕自身もよく分かってないんですが、まあ、流れに身を任せながら来ている。このまま流れの身を任せてどうなるのかなっていうことを、ちょうど調布市の田作りっていう文化会館の前で一個イベントも参加できそうなので、そこに多分市役所の人も多分毎日通ってくれるから、まあ、どういうこうアクションがあるかなっていうことも含めてですね、ちょっとやっていきたい。これがまあ将来的に江戸川こう、まあ、調布じゃなくてもいいんですけど、ちょっとずつ増やしていければ、まあ、災害っていうテーマであるとか、エネルギーっていうテーマであるとか、コミュニティテーマでは、なんかこう街づくりも少し絡んでいけるかなというようなことをちょっと考えていたりします、はい、ということで、すいません、長くなりました。ありがとうございます。